まず、moaju-multimedia.com を開いてください。コミュニケーションまたは文法の教科書を選んでください。予習・復習したいレッスンをページの左側から選んでください。オーディオトラックの下に練習問題があります。各単語や各フレーズをクリックすると、フランス語の発音が確認できます。être, je suis。次に、リストの表現を暗記したいときは、フラッシュカードを使いましょう。フランス語は表、日本語は裏に書いてあります。また、単語の綴りを確認して、自分でテストをしたいときは、スペラーを使ってみましょう。Il est。もう一度聞くときは、このボタンをクリックしてください。Il est。フランス語の音声を聞いて、正しい綴りで入力してください。間違いがあると自動的に修正されます。